姫っておい、まさか。ダメだぞサンジ！絶対に振りおい、もしかして振り返ったら俺の後ろに人魚姫がいるんじゃねえだろうな。いるよ。そうだよ。だから振り返らないでくれサンジ。普通の人魚で死にかけたお前が人魚姫なんて見たらきっともう血が一滴も残らねえほどの出血多量で一巻の終わりだよ。人魚姫かの世界一の美女、海賊女帝ボア・ハンコックするのالسجن والسنوات الفراق والعمر مدته زعلان شحاحي لا وهني اللي من الضيق ما داج هل العباير في فجاج نفساحي الحزن